あなたにはお気に入りの家具はありますか？木によって異なる質感は人にぬくもりや優しさを感じさせることがあります。木の良さを生かすにはどうすればよいのでしょう。このコースは機械や手工具を使って木製の家具を作る技術を身につけることができます。あなたの手で人に愛される素敵な家具を作りましょう。